タンブラーの隠れ家書斎。はい、どうも皆さんこんばんは、タンブラーです。はい、というわけで今回はこちらのラジオですね、タンブラーの隠れ家書斎、こちらのラジオをやっていきたいと思います。はい、こちらのラジオではですね、自分が普段、日本が直接関連してくるゲームということで、まあ主にはですね、和風のゲームということになるんですけども、まあこういったゲームを発信として特化してですね、取り扱っておりますので、まあそれにちなんだお話をしていくというですね、まあそういうラジオになります。まあ自国日本のですね、歴史、文化、伝統とかですね、そういったお話を、まあ、ゲームと絡めながら、やっていくというですね、そういうラジオになります。まあ、ゲームと関連した話にはなりますが、そこまでですね、ゲームのこうシステム的な内容にですね、突っ込んだようなお話をしていくというようなラジオではありませんので、まあ、こういったテーマにですね、興味ある方は広くですね、聞いていただけるとありがたいなというふうに思います。はい、というわけで今日を題材として取り上げるゲームはこちらですね、ワイルドハーツ。はい、2023年に発売した仮ゲーということになりますけども、今日はですね、このゲームの中の武器の種類の一つにですね、まあ和傘がありますので、まあこれにちなんだお話ということで、まあ日本のこう伝統的な傘の歴史とかですね、分類とかこういったことについて、まあお話をしていきたいと思います。はい、まあ、関連作品だとね、モンスターハンターみたいな作品が有名ですけれども、なかなかですね、こういう傘みたいなね、武器種っていうのはまさにこう和風作品ならではの、武器になっておりまして、まあ、ワイハの作品の発売当初からですね、まあ、非常にこう人気が高い。まあ、それだけではないんですけどね、まあ、いろんなこうアクション性の面白さとか、そういったものがですね、重ねなりまして、まあ、非常にこう人気が高い、武器だったということになります。まあ、せっかくなんでですね、こういう機会に、まあ、日本の伝統的な傘についてね、知ってもらえる方が増えたらいいなというふうに思います。はい、というわけでここから先はですね、まあ、自分のブログの方でですね、もう文章書いておりますので、まあその内容ですね、大部分引用しながらお話をさせていただきたいと思います。はい、和傘、日本の伝統的な傘のことですね、これをまあ和傘と言います。またはですね、空傘というふうなね、言い方をするときもありますけれども、まあこれは別にですね、まあ後半の方ちょっと触れますけども、まあ別にね、どちらでも言い方としては間違いではありません。材料は竹とか紙とか糸とかですね、こういったものを使うということです。時代劇とかですね、そういったドラマとかでね、町人が作ってたりするのをね、見たことある方もいるかもしれませんけども、ああいうやつですね。はい、まあ、現代では高級嗜好品のような立ち位置になってしまいましたんで、あんまりですね、一般の方が普段使いするっていう機会はね、ないんじゃないかなというふうに思います。京都とか行けばですね、まあ、お土産物屋とかで売ってるかもしれませんけどね、まあそんな現代ではなかなかですね、普段あんまり目にする機会はなくなってしまったんですけれども、西洋タイプの傘が入ってくるまではですね、時代で言うと江戸時代とか明治時代とかそれくらいまでですけども、まあその辺まではですね、一般人まで含めて多くの人が、普通に使用していたタイプの傘でした。で、この日本の傘の歴史なんですけども、実は結構古くてですね、6世紀頃から始まったのではないかというふうに言われております。日本だと飛鳥時代、奈良時代ぐらいですね。この辺の時代からなんですけども、はい。まあ歴史の授業でね、習ったと思いますが、聖徳太子が、女性の天皇の推古天皇の、まあ、摂政になってね、政治をしていた、まあ、この頃ですね、17条憲法とか、官位12回制度とかね、習いましたかね。はい。まあ、この辺の時代ですね。はい。この辺の時代にですね、同時に今日が日本に伝来するんですけども、この時にですね、和傘の原型となる、天外、というものがですね、日本に伝来してきます。この天外っていうのは何かっていうとですね、まあ、風来坊みたいな、こう、風体の人がこう頭かぶってるようなね、帽子みたいのがあると思うんですけども、あれですね、ゲーム作品だと、風来の試練の人とか、あと、赤道とかでもね、敵キャラがかぶってたりしたやついたと思いますけど、まあ、ああいう、お坊さんが頭かぶってるようなやつですね。
あれをまあ天外と言うんですけども、あれはもともとですね、インドのこう仏具でして、まあ僧侶が頭にかぶるこう日差しよけと、同時にですね、魔よけの意味を兼ねた宗教アイテムだったんですね。で、これがですね、当時の、まあ、中華帝国が唐の時代だったんですけども、まあ、唐を経由して、まあ、さらに、朝鮮半島の、百済から、まあ、日本に伝来してきたと言われています。他国の時代ですと、ちょうど、まあ、中華帝国は隋がほとんどね、唐の時代になります。まあ、日本は、遣隋使、遣唐使っていうね、使節団を派遣しましたんで、まあ、この辺の、中華帝国のね、国のつながりっていうのは多少こう理解しやすいんじゃないかと思いますけどね。遣隋使、小野妹子ってやつね。名前が女性っぽいやつ。あれが遣隋使としてね。渡ってった時代ですね。で、朝鮮半島は高句麗、百済、新羅という、こう三国に分かれて争っていた時代でして、一番日本に近い南側だったのが、まあ、百済という国でしたんで、まあ、そこからですね、日本列島に天外が渡ってきたということになります。で、当初はですね、日本、仏教は、まあ、日本に渡ってきたばっかりの時は、日本古代の宗教である神道とぶつかりまして、神道派と仏教派っていう、こう、豪族の派閥争いなんかも起こるんですね。これがですね、蘇我氏と、それから物部氏のね、この争いになりまして、最終的にこう、蘇我氏が、この派閥争いにこう勝利するということになるんですけども、物部氏はこう仏教反対派 で蘇我氏は仏教賛成派だったんですね。で最終的にこの権力争いにこう蘇我氏が勝ったもんですから、まあそれでこう、仏教っていうのも、そのまま日本文化に馴染んでいくということになったんですね。まあこれ逆にこう物部氏が勝っていたらね、どうなっていたかわかりませんけども。はい。まあ、ということで、まあ、他にも聖徳太子が仏教を保護したとかね、こういうことも有名ですけれども。まあ、こういうことで最終的にはですね、日本文化に馴染んでいきました。まあ、仏教の場合はね、もともと多神教みたいなそういうこう世界観だもんですから、そこはまあ、キリスト教とかですね、イスラム教とかとは違いますんで、まあ、ある程度はね、もう最初からこう、融和しやすいっていう性質はあったとは思いますけどね。まあ、こうしてですね、仏教と、まあ、日本古代からあった神道というものが混ざり合いながら、日本に根付いていくということになりました。ですので、同時にですね、この仏教アイテムであった、天外というものも、まあ、仏教と共に、日本に根付いていくということになったんですね。で、まあ、こうしてですね、文化的にも根付いていった天外、というものが、さらにこう、歴史と共に、改良されていったのが和傘になります。で、まあ、もともとはですね、外来品であるということで、唐傘、まあ、唐の傘って書いてね、まあ、唐傘というふうに、言うのあります。唐傘お化けっていうね、妖怪の名前が有名だと思うんですけども、まあ、それでこう目にする機会があるかと思います。日本ではですね、海外からこう入ってきたものに、唐っていう文字をね、つけることが多くてですね、まあ、唐辛子とかもそうなんですけど、あれ必ずしも、唐という国から入ってきたっていうことには限らないんですけどね。海外から入ってきたものには、唐っていう漢字を、つけることが多いもんですから、まあ、それでこう、唐傘というふうにね、言う場合もありますが、まあ、あれ、和傘と同じ意味合いですんで、まあ、どっちでも特にこう、間違いではないということですね。はい。で、まあ、そんなですね、和傘、まあ、ここでの言い方は和傘に、統一しますけども、こんな和傘がですね、さらにこう時代が進んで、鎌倉時代あたりになると、開閉できるね、開いたり閉じたりできるタイプの傘っていうのが発明されたというふうに言われておりまして、さらにその後江戸時代になりますと、現代で我々が目にする和傘とほとんどね、同じようなものが使われるようになったというふうに言われております。はい。で、ちなみにですね、この和傘の中には結構細かい分類というのがありまして、これがね、いろんな傘の名前っていうのが出てくるんで、ややこしいんですけど、この傘の中の分類に、番傘とか、蛇の目傘とかね、日傘みたいなものっていうのが細かい分類としてね、登場するんですね。一番名前聞く機会が多いのは多分番傘じゃないかなというふうに思います。で、こういう唐傘というふうに言ったりね、和傘と言ったり、番傘と言ったりするんで、まあ何が何だかちょっと分かりづらいと思うんですけど、
この番傘っていうのは細かいね分類の一つということになります。はい、まあ、せっかくなんでね、こう細かい分類の、傘についても紹介したいと思いますけども、まず番傘ですね、これ一番シンプルな雨傘のことです。江戸時代にですね、まあ、普段使いされたでした。名前の由来はですね、諸説あるようなんで、よくわからないんですけど、まあ、一応一説にはね、一説ということで紹介しますと、時代にはですね、いろんなこう商店が貸し出し用の傘っていうのを置いてあったんですけども、この貸し出し用の傘にですね、番号を書いて、いたということがあったようで、まあ、こういうことからですね、番号振ってたんで、こう番傘という名前になったというのが、こう一説にはあるようですね。それから蛇の目傘っていうのはですね、蛇の目のデザインみたいなこう丸いやつですね、模様を傘に施したものなんですけども、高級品みたいなね傘でこういうものがあったということです。蛇の目は日本ではですね、魔除けのデザインになっておりますんで、まあ、傘に書くことでですね、厄除けのような意味合いも兼ねていたというふうに言われております。まあ、先ほどですね、傘の歴史で紹介した通り、もともとは、こう宗教的なね、アイテムの、こう、天蓋というのが元になってますんで、まあ、和傘にもですね、そういう、厄除けみたいなね、まあ、宗教的な意味合いっていうのも多少、込められていたのかもしれません。まあ、それから、日傘とか、舞傘とかっていうふうに言われるようなものもありまして、まあ、これはこう、名前の通りね、日傘。で、ちっちゃい傘だったりとか、あるいはこう、おしゃれ目的でね、持つような傘をこういうようなね、分類で、表現したりするようですね。はい。まあ、ということで、和傘、唐傘、番傘とかね、まあ、様々なこの傘の名前っていうのが出てきて、混乱する方もいると思いますけども、まあ、日本の傘のこととしてはね、大雑把にはこう和傘、あるいはこう唐傘というふうにね、言うということですね。また、その中に細かい分類の傘の名前が出てくるということになります。はい、ということでね、今回は日本の傘の歴史、や、まあ、細かいね、名前の分類とか、こういったことについて、紹介させていただきました。冒頭の方でお話ししましたけどもね、ワイルドハーツ以外の仮ゲーではですね、まず、まあ、仮ゲー以外のね、アクションゲームでもなかなか登場することないと思うんですけど、無双シリーズぐらいかな。はい。まあ、同じ高エテクのゲームですけどね。まあ、なかなかですね、他のアクションゲームでは、滅多に登場しない、系統の武器かと思いますんでね、まあ、ぜひこの機会に、日本の伝統的な傘について、理解を深めていただける方がね増えたら幸いでございます。はい、ということで今回のラジオはこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また機会がありましたらどっかのラジオでお会いしましょう。お疲れ様でした。